人生とは旅、我々の足跡が描く道。心と体の健康が長寿の秘訣とされ、それを追求する者たちは常に努力と決断を必要とする。しかし、その答えは私たちが想像するよりもずっと身近にある。自然が授けてくれる恵みを大切にし、日々の行動に意識を向けることで、人生はそのすべての可能性を引き出すことができる。 長寿くるあえて歩きていわしそえ長寿くるあえて歩きていわしそえ長寿の門を開けんとあえて足を進めゆきいわしそえてその小さき体に秘めたる力 海の恵みに感謝し我が生涯を守り続けん長寿という祝福が訪れるそれはただ静かに待つものではなく意思を持って進むものその証しとしてあえて歩きて意識的に身体を動かすそれは自らの生命を尊びその維持に必要な行動を選択することを表すそして海の恵み イワシを添える小さな魚でありながらその体には私たちの生命を豊かにする栄養素がぎっしりと詰まっている。その恵みを受け入れ食事に取り入れることは自然との調和を象徴し自己の健康への敬意を表している。この句は健康と長寿に向けての意識的な選択と自然の恵みへの感謝を美しく描き出している。 ご視聴いただき、ありがとうございます。私の思いや感じたことを多くの人と共有できる喜びを感じています。皆さんのコメントや、いいね、シェアなど、たくさんの励ましや助言に励まされています。これからもさらに良い句をお届けできるよう、精進してまいります。本当にありがとうございます。貴重